ちょっとお部屋が散らかっているんですけども、今日このカエルたち温浴をしていきたいと思います。準備ができたんでね、ちょっとね、温浴用の水槽が外に出っ放しで汚れてしまっていたので、外で洗って温度計を使ってだいたい25度から30度ぐらいの温度に30 35度ぐらいなんで、もうちょっと。今出したから下がっちゃったけど、30度。まず炊けるから、こちらが炊けるです。どうぞ。これが漬物。でかい浅田です。浅田、こいつはおとなしいメスなので逃げてる。浅田はおとなしいですね。頼む、うんちをしてくれ。マジでおとなしい。暴れすぎじゃないか、漬物。いるのかな。ほら。
こんなにもないよ。お、前は無限に登り続けるんだ。